東京女子医科大東京都新宿区川田町で2024年3月29日、菅健吾撮影。東京女子医科大、東京都新宿区の新校舎の建設工事で、不正に1億円超の報酬を支払わせて大学に損害を与えたとして、警視庁捜査2課は13日、同大の元理事長、岩本絹子容疑者、78、東京都江戸川区を背任容疑で逮捕した。東京女子医大は不適切なガバナンス、組織統治が問題視され、文部科学省の外郭団体、日本私立学校振興、共済事業団、私学事業団を通じた2024年度の私学助成金の判断が保留とされている。大学は役員体制を一新してガバナンス強化をアピールしているが、岩本絹子元理事長の逮捕は私学助成金交付の可否に影響を及ぼす可能性がある。写真、元理事長を載せ、警視庁に入る捜査車両私学助成金の配分は各大学の申請に基づき、私学事業団が交付の可否を判断する。女子医大は23年度、減額なしで約20億円を受け取っていた。24年度分については多くの大学に対して24年10月に判断が示されている。しかし、女子医大への交付について私学事業団は交付可否の決定を保留して判断を1月に持ち越した。理由について担当者は、文科省が提出を求めた改善計画の内容を考慮するため、と説明。女子医大は24年10月末に文科省に改善計画を持ち込んだが、内容について指摘を受け修正を迫られたという。一方、これに先立つ10月23